隠し事だらけ、継ぎはぎだらけのホーム You know。 どうもこんにちは、スパイファミリーのスパイの方です。いつもファミリーがお世話になってます。今日はこちらのバタフライエリザベスが登場したということで使っていくんですけども、皆さんタイトル通りまだ買っちゃダメだよ。今ねエメラルドで売ってるんですけど、今回このスキンなんと限定じゃなくなります。この前はパワーリーグをクリアしないといけないっていう縛り付きだったんですけど、クリアっていうかなんつーの、うん、パワーリーグをやらないともらえないみたいな。でも1年経った今もうこれみんな買えます、みんな買えちゃうよっていう話になってるんですよね今で。なんと今エメラルドでセールみたいな感じで来てるじゃないですか。でもあれはあくまで買えるようになったよっていうただの宣伝っすね。だから全然セールじゃないな、こいつお前引っ張ったくで、3億だえ、3億で買うで。そう、まあそういうことなんですよ。だからジュエルチップで買えるようになります、2週間後。そこがみんな狙い目だ。で俺これなんで今買ってるかっていうと、ジュエルチップがない、うんそもそもね、そもそもジュエルチップがないからエメラルドで買うしかないということで買っていきたいと思いました。うん、違うな、買いました。てかセールって書いてなかったよね。うん、149エメラルドだった気がするんですよね。おい、バンナカ、うわお、やっていく、危ねえぜ、行くぜ、当番。残り3人や、あいた、あ、まあ、終わった、お、中、どこにいる、中、もっと索敵せえよ、お前。索敵せえや、お前。誰がお前とチーミング組むねん。避けすぎも、イライラすんだ。起きた、あ、待って、もっとやべえの来た。だがこれは、さっきのクローと違って、終わった、もう無理。もう終わりです、僕。あんた、どこにいるの？終わった、もう。さよなら。はい、ということで、さっき確認してきたんですけども、スペシャルオファーって書いてありました、やっぱ。うん。スペシャルオファーって書いてあったけど、どこがやねん。どこがやねん。ガチバトルのスキンとか、まあ、パワーリのスキンですね。は、まあ、大体というか、多分全部、ハイパーレアリアリティなんですよね。ハイパーレアスキンみたいな。だから149エメラルドで、何もお得ではない。なのに、スペシャルオファーって書いてあったんですよ。どこがやねん。はい。ということで、なかなか美味しい、これは。黄金の竜発見。あ、猿やった。黄金の猿発見。この細かいね。これ、ウルトたまんないときついと思うじゃん。OK。鉄メダル。でも、お前ら。何を協力しようとしてんね。いや、もう、ダルー、もう。ペニーが一番だるい、黄金の猿。あいつしばくか。てかビジョンつけてくればよかった。あ、もうだるい、だるい。だるすぎる、この位置。真ん中せっかく取ったのに。これ、モンティス来る?ふぅー、まあ、モンティス来たら飛べるんだけど、それはちょっと、なんか上とかよりさ、横の方がやっぱやりやすいな。とりあえず黄金の猿だけはマジで許さん、あいつ。あいつはちょっと一旦黙らせる。なんか来たしな。おなんか取ったり。ほっ、ピクミン。あ、ちょ、無駄に打った。4人、ちょ待って、怪しい。あ、上にモーティスいたな、そういえば。別モーティスいたわ。もう来るって言ってそこ。はい、ということで、まあこの動画はもうそろそろ終わりでいいと思ってるんですけども、まあまとめると結論、ジェルチップで買いましょう。うん、限定じゃない、いつでももう買えるようになります。1年経ったら買えるようになるんですよ、パワーリーグのスキンって。クソ邪魔なんだけどこいつ。あーもう、あーボック
お前タイミングすごいな、こいつ分かってるやん。俺のエイムは外せねえよ。よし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 、ガチでガチでいい感じなんだけど、エイムがちょっと遠くから打ちたいとこなんだけど、うい、あーもう、あーもう取り行こうっと、早めに取り行くわ。よいしょ、来る、来ないねー。俺さすがに勝ったんちゃう。まあ、あえてモーティスの方に近づくのはちょっとよろしくないということで、コレットもいるな。おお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 、ほい、誰あれ、ユーセお疲れ。これが強い、ホーミング強すぎだろこいつ、これも強いね。間違えた、圧倒的に危ねえなおい。はい、ということでラストやっていきたいと思います。でさっき言うの忘れていたんですけど、まあ、こちらのスキン購入していただくとこちらのピンズが手に入ります。もう動くんでね、これめちゃくちゃいい。動くってだけでかなりね圧感じるよね。みんな最近のさスキンってさ動かないじゃん、時間たためたら動くようになんないですよね。まあ、そういうのも含めてこのスキン今買うのはすごいいいんですけど、さっき言ったようにね、ジュエルチップで買える時が来るので、てかもういつでも買えるんじゃないのかな、わかんないけど、うん、限定じゃないからいつでも買える、うん、そう思ってます。てかそう思ってます、てかそうなのよ、うん。だからみんなジュエルチップで買おうね。で俺みたいにジュエルチップない人はもうエメラルドで買っちゃいましょう、いいと思う全然、うんって思ったけど、溜まるからやっぱカナティはどっちやねんって話なんですけど。でなんかスペシャルオファーさ書いてあったじゃないですか、あれスペシャルオファーって書いてあったけど値段変わんないけど、ピンズはでも多分買ったらついてくると思うんだよね。あぶねえ、お仕置きだい、これビジョンあるから見えるんだい。強よということで今日はこんな感じで終わっていきたいなと思います。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。終わりましょう、皆さんそれではまた、バイ。